今回は言わずと知れたプロポーカープレイヤー、ダニエル・ネグラーノのプレイを紹介していくぞ。ネグラーノ、なんか聞いたことあるわね。ダニエル・ネグラーノはトーナメントで50億円も獲得している、すごいポーカープレイヤーなんだぜ。今回はそんな彼のスーパープレイを2ハンド紹介していくぞ。50億、それはすごいわね。今回は誰と対戦するの？最初の相手はマイク、マクドナルド、カナダ人の有名ポーカープレイヤーなんだぜ。それはすごそうね。レートは一体いくらなの？今回は参加費が約1200万円のトーナメントのワンハンドだぜ。すべてが命がけなんだぜ。1200万円、頭がおかしくなりそうだわ。最後に起きる衝撃の結末に目が離せないぜ。それでは早速行ってみよう。ゆっくりしていってね。カットオフのプレイヤーがレイズして、マイクがボタンからエースジャックオフで、スリーベットしたとこだぜ。ダニエルはクイーン10スートで、4ベットしたわよ。そんなことしていいのかしら？ダニエルはマイクが相当ルースに、スリーベットしていると思っているのかもしれないな。さらにレイズをすることで相手を、下ろすことを狙っているんだな。それにしてもすごいわね。最初にレイズした人は、たまらずエースジャックをフォールドしたわ。さすがにこの状況では厳しいだろうな。マイクは5ベットしたわ。そんなことあるのかしら。しかもめちゃくちゃ安いわよ。ここは安いしダニエルは、とりあえずコールしたな。ヘッズアップでフロップが開くぜ。フロップは9、5、4、お互い何もヒットしてないわね。マイクは安い CB を、打っていったわ。これは厳しいかしら。ダニエルはレイズしたわ。現状クイーンハイだし、スタックも少なくコールは、できないから。フラッシュとストレートの可能性を考えてレイズしたのかもしれないな。マイクはフォールドしたわね。ハイレベルすぎて、わけがわからないわ。ダニエルの相手へのリーディングとアグレッシブさが光ったワンハンドだったな。さて次は相手のハンドをピタリと言い当てて、相手を蹂躙するかのようなプレイを紹介していくぞ。またもやトーナメントでのワンハンドだ。早速見ていこう。アーリーの人がキングスでレイズしたわね。すごい大きいレイズね。この時のブラインドが50-100だから、5BB 近いレイズだな。こんな大きいサイズでレイズするなんて、プロではないのかしら。プロではないだろうな。カットオフの人が6ポケで、コールしたわ。ダニエルがボタンで10-9スートね。どうするのかしら。相手のレイズが大きいからちょっと戸惑っているな。それでも考えてコールしたな。なんでこんなに大きいレイズにコールするのかしら？相手がプロではないように見えるから、ボスとフロップで圧倒できると考えたんだろうな。フロップは9、5、4ね。ダニエルがトップペアになっちゃったわね。これは困ったことになりそうね。ダニエルがここからどう戦っていくかに注目していくぞ。フロップは白身から1500点のすごく大きなベットが来たわね。ダニエルはさすがにここでトップペアを降りることはできないだろうな。ダニエルはコールをしてターンが開くぞ。ターンはクイーンよ。ダニエルにとってはそんなに嬉しいカードじゃないわね。また白身はベットしたわね。今回はポットの割には安いわね。ポットの半分くらいだな。コールしたわね。リバーは8ね。白身はものすごい速さで3000点をベットしたわね。ポットが今9000くらいあるから、どんどん安くなっていってるんだぜ。ダニエルはここでレイズしたわ。これはどういうことかしら？
ないんで買っていると思ってるのかしら？買っていると思ってもコールは、もらえないからレイズは、しないんだぜ。これは相手を下ろしに行くための、ブラフレイズだな。何かダニエルが喋っているな、なんて言っているのかしら。君は多分、エーシズかキングスを持っているよね。僕にはわかるんだ。なんでわかるのかしら。わけがわからないわ。相手が初心者であることと、相手のベッドサイズがどんどん安くなっていることから、相手が恐怖心を持っていて、ある程度強いけどめちゃくちゃ強いわけではないハンドだろうっていう読みをして、わかったって後日談で言っているんだぜ。白身はキングスを持っていることを、読まれてそこにレイズしてきたら、降りざるを得ないわね。降りたわね。相手への正確なリーディング、そこに対する的確なプレイが、光ったダニエルのワンハンドだったんだぜ。やっぱりダニエル・ネグラーノって、すごいわね。今回のこのハンド、皆さんならどうプレイしますか？よかったらコメントやチャンネル登録を、お願いします。ここでユクポカから、お知らせがあるぞ。なんだ、なんだ。この動画を見た人限定で、本格的なポーカーを体験してもらうために、ユクポカ公式のポーカークラブを作ったんだ。それは良いな。ちょうどポーカーをやってみたいと思ってたんだ。ポーカークラブについての詳細は概要欄をチェックしてくれよな。誰でも無料で入会できて今なら初心者にも嬉しい素敵な特典も用意してるぞ。たくさんの人に入会してもらえると嬉しいな。KK ポーカーで強くなって今日紹介したようなプロを目指すんだぜ。今からやるしかないわよ。